緑の地平線は1935年公開の安倍・豊監督の日活映画と楠木茂雄の歌った同名の主題歌。また、同映画を原作としたテレビドラマ。安倍・豊監督にとって、開国大日本に次おるーキーの作品である。原作は、朝日新聞が1万円の賞金をかけて募集した小説で、児童作家横山道子の手による、 内容は三人の女性の真の愛への目覚めを描いたものだが映画ではこれを単純なお涙頂戴の作品にしてしまい当時の映画評論家からありがちでつまらないと酷評された主題歌緑の地平線は現代に至るまで愛称されているが肝心の映画自身は繊細でフィルムが行方不明になってしまっており 現在ではスチール写真のみでその姿を忍ぶことしかできない。原作小説も60年近く絶版の状態のため、歌だけが一人歩きしている状況である。緑の地平線、定地クレコードより発売。本作を原作とするテレビドラマが1962年4月12日と同年4月19日の2回にわたって日本テレビ系列の 武田ロマン劇場で放送された。なお、武田ロマン劇場は本作まで、木曜21時45分22時30分だったが、自作、新妻鏡からは45分繰り下がって、木曜22時30分23時15分での放送となる。ありがとうございます。